皆さんこんにちは。大家好。今日は大師の引き続き、他の大師の人家について勉強します。今天呢我们来学习代词里面的其他人称代词里面的人家。この前は我们と咱们と自己を勉強しましたよね。覚えてますか？今日は人家について一緒に勉強しましょう。人家可以泛指，也可以确指第一人称或第三人称。人家日本語に訳すと他の人、他人の意味です。で、使うときは広く一般的に指すことができます。また特定の人第一人称、また特定を指す第三人称を表すこともできます。例えば具体的な例で。要学习人家的长处，改正自己的短处。どういう意味でしょう？で、他の人、他人の長所、いいところを勉強するはずです。で、自分の短所は足りないところを直すべきです。そういう言葉です。で、ここの人家。はどういうこの中のどれに属しますか？はい、これは広く一般を指す。これは他の人、具体的に誰のが言ってません。ただどんな人でもいいし、みんなはそれぞれ自分のいいところがあるから、みんなそれぞれの人のいいところを勉強します。その自分の足りないところを見直します。ここは人家です。もう一つの例を一緒に見ましょう。你看人家小王、字写得多漂亮啊。どういう意味ですか？你看人家小王、王さんを見て、王さんを見て、字写得多漂亮啊。字書くのはとっても相当綺麗でしょう。要するに王さんの字が相当綺麗のを見た、ちゃんと見ましたか？勉強しなさいよ。で、小王、ここの人家小王、人家指すのは王さん、小王のことです。イコール小王です。なので人家小王、ここは特定の人、特定の第三人称の小王ですね。最後もう一つの例で、这是人家特意做的蛋糕，送给你。で、女の人が自分で手作りでケーキを作りました。で、気になる彼に送りたい。で、この時人家特意、わざと特意。心を込めて作ったケーキです。あげますよ。プレゼントとしてあげます。ここの人家は特定の第一人称、自分、私を指してます。ここは第一人称の特定の第一人称として使われています。はい、今日は他の人称代詞の中の人家について勉強しました。你听懂了吗？